疲れ様です。パーソナリティのみかんです。今日も動画を見ていただきありがとうございます。さて、今回のテーマは？ブラジルで日本食が大人気。まさかの日本食事情にわろた？をお送りします。さて、まずはこちらのエピソードをご覧ください。職場のブラジル人女性にお弁当を食べさせた結果、俺は料理が趣味だから弁当とかは自分で作ってたりする。それで今日職場のブラジル人女性から美味しそう、味見させてと言われたので、なんなら交換するかいと聞いたら大喜びで、食べさせた後に鶏甘辛煮がとても美味しかった、作り方教えてほしいですとのこと。鶏が好きなん？大好きです。じゃあ焼き鳥とか食ったことある？ いえ、ないです。じゃあ今度連れてっちゃるよ。おう、じゃあ今日がいいです。ってことで焼き鳥屋に連れてったら、まず店の雰囲気がいいと大喜びで、店に入って焼き鳥の盛り合わせと地鶏の炭焼きを食べて、こんなに美味しいものを今まで知らなかったなんてと本気で悔しがってた。ついでに焼酎も壺にはまったらしく、浴びるように飲んで結果酔いつぶれて彼女を送ったりして、もう大変だった。まあ喜んでもらえたので気分は良かったけどね。今度鶏料理を教えてあげようかと思う。さて、世界各地で日本食ブームが起こっていますが、実は地球の裏側にあるブラジルでも日本食が親しまれています。特に寿司やラーメン、天ぷらなどが好まれているようで、日本にあるチェーン店が進出しているほど人気です。ここからは、そんなブラジルの日本食の実態についてご紹介したいと思います。好きな外国料理で2位を獲得。日本貿易振興機構が行った調査によると、ブラジルに住む人の好きな外国料理ランキングでは、日本食が総合2位でランクイン。全体のトップはイタリア料理でした。また、日本食が一番好きだと答えた人は約3割に上りました。各地でブームとなっているラーメンや寿司、さらに野菜を豊富に使った健康的な食事が多いこと、和食の繊細な盛り付けの魅力などが人気の秘密になっているようです。野菜の鮮やかさや細かい盛り付けに感動する方が多く、新鮮な食材が食べられるので、特別な日の料理という認識もあります。すき家ではラーメンも展開？すき家の牛丼という CM でも、おなじみの牛丼チェーン店で、日本一の店舗数を誇っているすき家はブラジルでも人気です。2010年に開店した1号店から人気を集め、サンパウロを中心に8店舗あります。今年8月からは、日本で食べられないラーメンの販売を開始。日本食として昔から根付いている牛丼、カレー、ラーメンを1店舗で楽しんでもらうために始まりました。値段も日本と変わらないお手頃価格で、注文からお食事を提供するまでのスピードの速さも魅力の一つです。ジャパニーズレストランウィークも開催。日本食のより深い理解を目指して、ジャパニーズレストランウィークとして、リオデジャネイロやサンパウロの日本食店30店舗が集結。数週間にわたってスペシャル料理を提供したり、スペシャルプログラムを組んだりしてプロモーションを行いました。鏡開きスタイルのセレモニーなど、日本独自の文化を盛り込みつつ、いろんな国の方にも楽しんでもらえるようなイベントに。また、食だけでなく、地元で、人気の日本のクリエイターやアイドルのライブショーが行われ、大盛り上がりだったようです。2018年、日本人がブラジルに移住し始めてから110周年を迎え、リベルナージと呼ばれる日本人街があるサンパウロを中心に、ブラジル全体が盛り上がりを見せています。ブラジルは移民国家なだけあり、各国の美味しい料理がブラジル風にアレンジされていることが多いです。また、日系人も多くいるからか、日本人の口に合う食べ物もたくさんあります。ただ、ブラジルには、
日本とは全く異なる食事ルールが存在します。ここで簡単に紹介しておきましょう。1. ブラジル人は白米を研がない。ブラジルの主食は日本同様にお米です。しかし、ブラジルにはお米を研ぐ習慣がありません。ざっとお鍋にお米を入れ、塩を入れてそのまま炊きます。確かに、ぬかに含まれる栄養も取れるので、健康にはいいのかもしれませんが、研いだお米を食べ慣れている日本人にとっては、少し食べづらさを感じるかもしれません。右手にフォーク、左手にナイフ。ブラジルでは、食事の際、フォークとナイフを使います。フランス料理では、左手にフォーク、右手にナイフが常識ですよね。でも、ブラジルは逆で、フォークを、右手ナイフを左手に持ちます。ブラジルのお米は、日本のお米のような粘りがなく、サラサラしているので、フォークを、スプーンのように持ち、ナイフでお米を集めて、すくって食べます。3. 1日6回のコーヒーブレイク。コーヒーが大好きなブラジル人は、仕事の合間も、10時と15時のコーヒーブレイクは欠かしません。自宅にいても多い人は、1日6回飲みます。朝食時、朝10時、ランチタイム、15時、夕食時、就寝前の6回です。家族団らんの際のコーヒーブレイクでは、全員が飲み終わるまで席を立たないのが基本で、席を立つのは失礼とされているそうです。どうしてもの時は、断りを入れてから席を立ちます。家族の時間を大切にするブラジルならではの習わしですね。次にブラジルの代表的な食事や家庭料理などを紹介します。濃い味付けのものもありますが、紹介するものは日本人の方にもおすすめできる美味しいものばかりです。1. シュハスコ。ブラジルに行ったらシュハスコは外せません。日本語表記する際にシュラスコという人もいます。日本でもブラジル料理店などでシュハスコを提供するレストランも増えてきているので、食べたことがあるという人もいるのではないでしょうか。シュハスコはブロックのお肉をスキュラーという長い串に刺し、直接火に当てずに時間をかけて炙って火を通す、いわばブラジリアンスタイルのバーベキューです。ただしブラジル人にバーベキューと言うと怒られてしまうくらい、彼らにとってシュハスコは重要な位置づけです。人が集まる際やお祝いの時などに食べられており、どのご家庭にもお庭や共有エリアなどにシュハスコができるスペースが完備されています。シュハスコを焼くのは基本的に男性の仕事。牛肉がメインですが、鶏肉や豚肉で行うこともあります。ブラジルではコラサオンと呼ばれるチキンの心臓などもポピュラーです。レストランなどでは、もういらないと意思表示をするまで、店員さんがお肉を持ってきてくれるので、お肉好きにおすすめです。2. ポンデケージョ。街中を歩くと至るところに、カフェやベーカリーを見つけることができ、ポンデケージョは、そのほとんどの店舗で販売されています。ブラジル人は、ランチに食べることもありますが、小腹が空いた時におやつ感覚で食べている人も多く、とても身近な存在。もちもちっとした食感とチーズの風味がたまらないチーズ好きにはぜひ味わってほしい一品。カフェによって風貌やもちもち感が違いますが、これまで美味しくないポンデケージョには出会ったことはありません。トラディショナルなポンデケージョは一口大ですが、拳大のポンデケージョやごま入りなどもあり、お気に入りのお店を探すのも楽しいです。時間が経つとしんなりするので、出来たてに出会えた時はラッキーです。場所にもよりますが、1個ずつの販売してくれて、6個買ってもだいたい90円程度です。3. コシンニャ。コシンニャはブラジル風コロッケとも言われており、ポンデケージョと同様にカフェやベーカリーで販売されています。サクッとした衣とキャッサバのもちもちした食感が特徴で、中にはほぐしたチキンが入っています。お店によっては、じゃがいもを利用しているところもあるよう。キャッサバは癖もなく、もちもちしたじゃがいものような食感と味です。
手のひら大の古新芽が一般的ですが、一口大のミニ古新芽もよく見かけます。雫型の古新芽は、見た目もとっても可愛い。コロコロしているので、フォークとナイフではなく、ナプキンで包んで手づかみで食べる人が多いです。ケチャップやマヨネーズ、ピメンタと言われるタバスコのような辛いソースを用意しているお店も多いです。4. パステル。パステルは、パスタ生地の中に味付けされた牛肉、カルネやチキン、ガリーニャなどを入れ、油で揚げたものです。お肉と一緒に茹で、卵、ほぼが入っているものや、チーズ、ケージョだけが入っているものなど、種類も豊富にあります。これも、町中のカフェやベーカリーで売っています。ブラジルの家庭でもよく作られていて、スーパーでもパスタ生地のシートを簡単に手に入れることができます。ブラジル人はこれもおやつ感覚で食べますが、コシンニャやポンデケージョと組み合わせて食べればランチや夕飯にもなります。どのベーカリーも基本的には似たようなラインナップで、紹介したポンデケージョ、コシンニャ、パステルが置いてあり、国民に長く愛されているおやつであることがよくわかります。5. フェイジョアーダ。ブラジルの国民食とも言われるフェイジョアーダは、黒豆と豚肉や牛肉の煮込み料理です。見た目は茶色で色気がないのですが、一口食べると複雑な味わいで、病みつきになる人も多いのだそう。私は豆のもそもそした食感が苦手で、豆料理は敬遠してきたのですが、フェイジョアーダは美味しく食べられました。そのままだと少し塩気が強いので、ご飯と混ぜながら食べるのが一般的です。6. ブラジリアンピザ。ブラジルのピザは驚くほど大きい。値段は1200円程度と日本とそんなに変わらないのですが、量が全然違います。また味も個性的で、トロガノフにバタタパーリャが乗っているものや、チキンの心臓のコラサオンなど、ブラジル料理が一気に楽しめるのも特徴。クアトロケージョ、4種類のチーズ一口で満足感の得られる、たっぷり乗せられたチーズは、ミルクがたくさん取れるブラジルならでは。もちろん配達も行っていますが、街には、テイクアウト専門のピザ屋さんやその場で食べれるピザ屋さんなどもあります。7. アサイ。ブラジルには、自分で、フルーツやソースのトッピングを選んで、自分オリジナルのアサイーカップを作れるお店がたくさんあります。アサイーはミラクルフルーツと言われているほど栄養価が高く、美容と健康にも良いとされていて、食事代わりにアサイーを食べるという人も。ブラジルではアサイーボールも売っていますが、プラスチックカップに入れるスタイルが主流で、容器の大きさ自体も選ぶことができます。いちごやバナナ、パイナップル、キウイなどのフレッシュなフルーツと、コンデンスミルクやチョコレートソースをトッピングするのがおすすめです。M&M チョコレートや、ブラジルの国民的スイーツのブリガデイロ、チョコレートなどのトッピングも人気です。8. 焼きそば。焼きそばは、ブラジルでも日本料理として大人気。お寿司屋さんで、このブラジル風焼きそばを販売しているところも多くあります。大きめにカットされた野菜と麺に、お肉がたっぷり、とろみがあるソースがかかっていて、あんかけ焼きそばのような食感は、日本の焼きそばとは似て非なるものです。スーパーなどでも醤油と並んで、とろみのある焼きそばソースが売られています。いかがでしたか？当チャンネルの感想ですが、日本食がこれだけブラジルで親しまれているというのは嬉しいことですが、ブラジルの現地料理も美味しそうですよね。よかったら、皆さんの意見や感想も聞かせてください。それでは、最後まで見ていただき、ありがとうございました。